アラリホンです。さあ、知らない人が本気で編集した動画鑑賞会ということで、みんなの動向の動画を見ていく、まあ、ちょっと前まであった、まあ、3本ぐらいしか投稿してないけど、まあ、そういう、まあ、たまにはね、スマブラ、なんていうの、タイマン以外もということで、まあ、スマブラに関係するんですけど、バッテリーがね、どうしよう、まあ、そういう動画をね、あのみんなの投稿っていう、みんながね誰でも編集して投稿できるサイトというかね、そういう機能があるんですけど、まあ面白そうなものを見て探して見ていくという、まあ、そんだけの単純な話です。さあ、こちらいい試合というね、すごいなんかこのいい試合っていう4文字に惹かれる何かがある。多分これはきっといい試合、俺がびっくりするようないい試合、多分ガノンやしね、これは魔人剣マスターである俺もビビッと来ちゃうかもしれない。早く読み込め。来た。あ、でもこれはちょっといいプレイを厳選みたいな感じかな。さあ、相手はバンジョーカズイ。さあ、これ、どうなんこれは。ちょっと、うんちにやられてますよ。さあ、ウェビーして。ほい。うわ、ナイス受け身。それは、それうまいわ。多分俺は取れないです、あの受け身。ね、ほぼゼロ距離で受け身取るって、なかなかこれは強者ですね。これはもう多分 VIP 隊なはず。さあ、今の、早めのウェビー復帰を呼んで、終わっちゃった。あら？さあ、お次、クラマルス連携ということは、チーム戦の、クラウドとマルスの連携バーストかな？ 22 秒あるんで結構。中身の詰まったバースト方法なんかちょっと楽しみですけど、まあ、チーム戦といえばやっぱこういうね、バーストにやっぱり2人でしかできないなんか見せ技みたいな、そういうのが見どころですからね。まあ、どういう感じ、横ビーマベコンして、マベコンと競技で合わせて、うおうおうおう、見たな、こういうの Wii U 版でできるんですね、今作でもね。かっこいい。まだある、まだあった。さあ、すごいすごいすごい、上にして、はいはい、リミットたまらず、わー、何そのかっこいいの。何そのかっこいいの。さあ、こちらトリックルーム。トリックルームポケモンでは、素早さが遅い方の、素早さ遅い方が先に攻撃できるから、素早さ遅い方が、なんていうの、逆転するっていう、そういう技なんですけど、遅い方が先に行動できる。で、早い方が後になっちゃうっていう、そういう技なんですけど、まあ多分それにちなんだ動画なはず。トリックルームプリーズって言ってるんでね、ガオガイオンは多分、まあスマブラの中では遅い方なんで、多分そういうことかな。ちょっと楽しみ。やっぱりこういう、はい。ガオガイオン出てきましたけど。あ、やっぱりそうなんかな。ソニックが速いからね、追いつけないと。オーバーストピーン！なんて言っとくかわからんけど。あ、で、ミュウツーに、トリックルームプリーズ？ね、笑っとうだけやんけ。あ、これがトリックルームかな。本当に速くなるんかな。そんな編集とかあるんかな。カモン、かかってこいよって。うわうわ。これはこれはせこいやろ、ちょっとこれはせこい。さあ、こちらアミーゴカミンプレイって書いてるんですけど、アミーボじゃね。アミーゴって何？絶対アミーボですよ。さあ、どういう神プレイを見せてくれるのか。ウルフとレイジーが神プレイ。さあ、これは、アミーゴ同士の。お、ナイスナイスナイス、アニマ。コンピューターがこれすると考えたらなかなかやばいよね。さあ、これは村人が、うわ、おい、なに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 、クーダシバウって何ですか、それ。えぐない、ちょっと。え、こんなに、こんなにアミーボって強くなるの？ちょっと怖いな。俺もちょっと買おうかね。さあ、こちら疑惑の判定ということで、ファルコンとパックマン、どっちが疑惑の判定になるようなプレイをしたのか。俺多分ファルコンのね、あの膝やと思うんですが、何でしょうか。何が疑惑の判定。パックマンに疑惑の判定とかあるか。さあ、DA して。消火栓からの。あー、ヒットストップね。それは、なんでってなるわな、さすがに。うまいな、消火栓ヒットストップファルコンパンチ。えぐいじゃん。さあ、こちら、画像集。面白画像集みたいな、そういう感じ。ギガクッパとかね、ありましたからね。その時の画像とかなんかな。ギガクッパが早速、寝たっていう。なにこれ、なにこれ、どうなったんこれ。めちゃめちゃ削れてますけど、ロックマン。
これどうやって撮ってるんですかね、こういうのって。でこれが1枚目かな。で2枚目は、はよはよ、あーこれどこに魔人剣を突っ込んでるんでしょうか。すごいもう目ガン開きですけどね。これは因縁の対決サムネにあったやつやね。こんなにみんな目見開きすぎじゃない。ここまで目開くとコンタクト飛び出しますよね、これで、ね、さあ結構かっこいいキュービーみたいな目しますね、ナルトの。さあそのね、顔のつかみ方は潔癖症でも、潔癖症なんかな、ケン。潔癖症の極み、そこで顔をつかむ、どういうことこれもうどうなっとるか全然わからん。全員下向いてるんかこれね、え反転世界みたいな、その感じ。よう分かりませんけどねえあードンキーさん何やらせてるんですかそれ。俺には分かりますよ、俺には分かるぞ、これは分かるぜ。あのズボンマリオやよね。あー何最後のマジ人間。さあお次カズイ。なんだこのサムネは。もうサムネでちょっと俺はもう笑ってしまう。あれがカズイ、バンジョーが那覇の方、那覇の方がバンジョーか。さっきのやばいのがカズイ、ロールカズイ。このロールっていうのがよく分からんのよね、どういう意味なんか。さすごい打ち上げられてますが、そんなに打ち上げられるのあのそんなに、これはそういう仕様なん、マジで。ほうガチ、うわあすごいな、そんな仕様が。メタルスラッシュクエスト、メタルギリやんね、メタルギリクエスト。どういうことこれ、ちょっとメタルギリで世界を救うお話。ちょっとすごい気になるんやけど、なんかストーリー性のある動画なんかなこれは。さ勇者で、勇者メタルスラッシュ KO's メタル、メタルギリで一撃で倒せるって考えとんかな。あー背中で語る、あもうずっといるんや。考えて考えて、なんだこいつみたいな、そういう顔やめてくれる。あこいつも金属製やもんね。こいつもメタル切りで倒せるんじゃないか。倒した、倒したけどなんだこいつってなら、そりゃ6番こいつも金属製メタルですね。倒せるか、倒した、なんだこのチョロゲーは。さあ次は誰、サムスかな。メタリドリー、まあ、メタルやもんね。これはどうなんだ、その考えとる隙間にデススタップしたれよって思いますけど僕は。ね勇者の勇者にねデススタップすれば絶対もうねザラキ以上に強い。うわ強ー、盾。さあこのアゼン、そして考える、強ー中身はあのムチムチやというのに。そして世界は救われました、天空界に来ました。お、あ自分がメタルになっちゃうと、なっちゃいました。うわ幼馴染登場、世界は救われた。おいよう分からんけどすごい。さあこちらネスのバットが丸々すぎる、まあ、多分強すぎるやと思うんですけど、まあ予想の斜め上を言ってくれと信じて見ますけどね。まあキモすぎるとかクズすぎるとかじゃない。あれまさかのホームランコンテストやったけど。さあどうするか、ネスのバットが絶対にこれは弱すぎるですねこれはあ、まあそっちか、まあ、弱すぎるとは思わんだわ。え第2回戦もあんの、弱すぎるじゃなかった、実は強すぎるこれ。ネスのバット、それはネスのバットじゃないな、おい。それはホームランバットなんですけどね、それチートと言うんですけど。さすごいね、もうこれが俺の生きがいという様に回転しているこのサンドバッグ。さすごい気持ちよさそうな顔しますけど、260、110倍ぐらいか。あそういう意味の変わりすぎやったか。まあある意味予想の斜め上。さあこちら裁くのはこの俺の〇〇〇〇だって、もうこのねこのぼかす感じが流行ってるんか知りませんけど、絶対ね裁くのは俺のチンチンだって絶対言いますからね、これ絶対ね。僕もこれはもう鉄板ネタやから。
さあ、ディディコング出ましたけど、もう絶対、絶対バナナっすよ。もう僕は、これどっちが裁くんやろ。ディディじゃね。さあ、もう何が、まあ予想の斜め上は多分言ってくれると思うんですが、俺みたいなね、もう完全におこちゃまみたいな、そういうね、思考ではないはず、皆さん。皆さんそんなね、みんなもぜひね、予想してください。あの丸の4つの中に何が入るか。まあ、正解がないパターンもあるかもしれませんが、まあ、俺はね、まあ、さっき言った通り、あれが多分正解と思うんですけど、何でしょうか。さあ、下スマッシュ当てて、これは何分あるんやろうか。時間は見てなかったもんでね、まあ、普通に戦っておりますけど、さあ、なかなかいい試合ですよね、これね。さあ、これはもう、60%。これメラゾーまでバース圏内だけど、逆にね、あのコンボでスマッシュ打っても、これはね、ディディコング死に倒せますから、さあ、バースト技を狙ってくるのか。空母、空中しろ。さあ、何、早く早く、早く、アンサーを欲しい、アンサー、何、クエスチョン、アンサー。バナナ出ましたけど、バナナは3文字やからね。さあ、これはどうするんや。投げて、ディエ、ナイスコンボ。転がったらね、やっぱりね、コンボは繋がっちゃうんで。さあ、ガン、バナナ。さあ、ジャスがして、うまく切り抜けていくと。いつ正解来るんだい、これ。いつですか、これ。これ、いつ答え出るんですか。ちょっと、いつなんだ、これ。いつなんだ、いつ来るかわからんからこそ、カットもできないという、この悲しさ。頼むぜ。これもう1試合分終わっちゃうんじゃないか。さあ、横島だってね。バナナを上に投げて。もう一回掴んで。上に投げて。あ、なくなっちゃった。バナナ消滅しましたけど。さあ、早く答え教えて。早く。もうここまで来ると気になっちゃって仕方がない。寝れないし、終われないし。イボを通していくと。さあ、なかなかいい試合だけど、全然ね、これね、すごいいい試合。ナイス、横スマッシュ。さあ、そろそろアンサーが見えてくる頃やと思うんですが、まだ言わなずの5文字やもんね。さあ、まだ4文字の技とは何があるでしょうか。なんかあったっけ。ビギラマ、裁くのは俺のビギラマ。悩まされた話なんやけど、何がある。マダンテとか、何やろ。どっちが裁くのかもわからんという。でも帽子かぶってるから、やっぱりね、ディディコングやと思うんですが、さあ、ジャック掴んで 65%。 もう見せプレイはね、十分できるパーセント。さあ、これはどうする。裁くのは俺のバナナや。3文字やん、チンチンやん。